はい、どうも、おもちゃんねるんです。さあ、今回はこちら行ってみましょう。はい、ガチャガチャなんですけども、コンプリートのセット買ってみました。最近ね、ちょっとビルドシティに似合うようなね、ガチャガチャのアイテムないかなと思っていろいろね探してはいるんですけども、今回はねちょっと今までと違った感じで、少し前にスーパーマリオ、そしてその前にね小さな看板を紹介したんですが、今回はねこちらです。ちょっと自分でもね笑っちゃいましたけども、どれが分かりやすいでしょう。あ、これ分かりやすいと思います。はい、こんな感じのものをね買ってみました。今ねこれ見てくださってる方はね、サムネイルやタイトルでね分かると思うんですけども、はい、こちらですね、ちょっとブックレットで見ていきますね。はい、今回は廃車コレクションとかでねおなじみのマガイドーさんが出しております、その名もハイロケットコレクション。これがひょっとするとね、ビルドシティに似合うんじゃないかなと思って買ってみました。で、一応ラインナップ6種類ですね。左からハイエーセー H2 ハイロケット O で、ハイロケット H2 ハイシャトル B で、ハイロケット A2 ハイエーセー S ですね。なんかイニシャルトークみたいになっちゃってますけども、まあどこかで見たことあるような感じのロケットや衛星ばかりになっております。さあ、それでは今回もマガイドーさんね、どんな感じのぶっ壊れ具合を再現してくれてるんでしょうか。ではね、まずねラインナップを6種類紹介した後に、まあ合うわけないと思うんですけど、ビルドシティと組み合わせてみたいと思います。ちょっと想像してたのと僕違うような気がしてきました。ではね、行きましょう。まずこちら青いカプセルから最初に登場したのがハイロケット O ですね。 O、まあ、あまり口で言っちゃうとね怒られそうなんで、元になってるモデルは皆さんにご想像お任せしますが、はい、くるりとこんな感じになっております。はい、胴体周りなかなかねいい感じで、いい感じって言って怒られますね、壊れてますが、ここね何ですか、これ隕石でもぶち当たったんですかね。ちょっとね内部が浮き出てますね。で、あとね、黄色のこれは羽ですかね、1個がバキッと割れていて、あと先端部分もここね、ちょっと焼けてますね。これはへこんでるんで何かしらぶつかったんだと思います。まあ、ロケット壊れてるところなんて見たことないですけども、廃車というかね、廃ロケットになるとこんな感じになるでしょうね。いやー、結構面白い。あ、窓もめっちゃ割れてます。はい、まずね、青いカプセルからは廃ロケット O でした。ちなみにこれは立つのか？お、立ちます。さあ、ではではどんどん参りましょう。もうどれから行っていいかわからないか、手前から行きましょう。続いてオレンジ色のカプセル、中身にちょっと金色のパーツが見えるんですが、よいしょ、これは何でしょうかと。あ、 H ですね、 H、 これ多分あれですよ、映画とかにもなったね、伝説の衛星 H です。では見ていきましょう。さあ、これどのように見ればいいんでしょうか。こういう形かな。ではね、いきますね。まずここが多分ね、太陽光とか受けるパネルですかね。ここの部分とこの部分、あ、こっちなくなってますね。完全にね何かぶち当たったんでしょうね。で、それ以外もそこそこの壊れ具合っていうかね、結構キラキラした塗装で、なかなかね見かけはね綺麗なんですよ。こちらには金色の、多分これが本体のボックスだと思うんですけど、ここはまあ損傷そんなにない感じですね。まあ、完全に太陽光を受けるパネルが破損して、まあ、宇宙をさまよってるような感じなんですかね、多分ね、勝手な想像ですけど、なかなかこれも面白いで、危なくないように一応ここね柔らかい素材でできております。こっちも、あ、ちょっと柔らかめですね。はい、2つ目に登場したのはね、ハイ衛星 H でした。元のね機体は皆さんのご想像にお任せいたします。ではどんどん参りましょう。続いてはこちら行きましょうか。ピンク色のカプセル、これが何でしょうかと。お、なんかパーツ分かれてる。パーツが2つに分かれていて、うんうん、どんな感じだろう。結構これもいい感じでできてそうな気がします。はい、これハイロケット A です。はい、こんな感じでパーツ2つに分かれてますね。これが台座というか、まあ発射台ですね。で、ロケットの本体、まずね台座からくるっとこんな感じで、もうね発射した後って感じですね。黒いすす汚れがなかなかねリアルにいい感じで再現されてるんではないでしょうか。まあ、再現といってもね、僕実物見たことございません。で、そこの方はこんな感じで、発射台ね、タイヤがねいっぱいついてて、どこでもね発射できるように動かせるようになってるんで、その辺りはかなり、ね、細かく再現されてると思います。で、これはね、そんな本当に壊れたような使用済みっていう感じで、なかなかねリアルにできてます。で、こっちですよね、こっちがハイロケット A の本体。
これもなんでこうなったんだろうっていう感じなんですけども、あ、こっちの面はなんかちょっと傷めっちゃありますね。多分これも隕石の衝突とかかすったとかですかね。損傷はね、まあ見た感じそんなにすごいものではないんですよ。折れてるとかではなく、ちょっとこう穴が開いてひび割れてるみたいな。まあロケットこんなことになったらね、えらいことなんですけどね。あ、先端もちょっとねひび入ってますね、割れてますね。でもう一度反対の面くるっとこんな感じで、よく見たらここは本来は窓ガラスとかがあるところなのかなと。そんな感じもしないこともないですね。で下の方はこんな感じでちょこちょこひびやね、まあ全体的にはね、すす汚れがある感じですね。ちなみに噴射口はこんな感じで、ここは結構綺麗です。で、これがね、一応ね、台座に置けるようになっているんで、設置すると、はい、こんな感じになりますね。なかなかね、結構いいです。オブジェとしてはね、なかなかいいですよ。かっこいいですね。まあ、潰れちゃってるんで、なんとも言えないんですけども、この状態で発射台に置いてあるってことは、まあ、使わなくなったロケットを想定しているんではないかと。そのような感じですね。うん、これは結構ね、雰囲気出てていい感じだと思います。さあではね、次行ってみましょう。さあさあ、これでね、半分行きましたけども、まあ結構思ってたよりいい感じですね。ちゃんとそれぞれね、立つんで、なんかちょっとね、面白い街並み作れそうです。じゃあ次はどうでしょうかな。これしましょう。紫色。はい、紫からは何が出てくるかなと。なんかこれは丸っこいですよ。一応これはね、ハイ衛星 S ですね。うん、見た目ね、結構ね、綺麗で、なんかちょっとラピュタ城にでもね、眠ってそうな感じかな。なんかちょっと不思議な感じがね、漂うものになってます。ではね、くるっと見ていきますかね。はい、どこが正面でどこが上かわかんないんですけど、まあ一応ね、これを底とね、仮定していきますね。まず底の部分は、穴開いてます。バコーンとぶち当たった後。完全にね、隕石と衝突した感じですね。まあ、ただこれのおかげで多分ね、こんな感じで立つようになってますね。便利っちゃ便利。で、これを底にして、くるっと一回転すると、ここは、あ、これ完全に石ですね、石。石がめり込んでますね、隕石が。で、ここもガサッとね、刺さってる感じで、あと多分本来、これ繋がってたんかな？わかんないんですよ。このアームが何なのかな、ちょっとわかんないんですけど、それが多分ね、上から見るとこう4箇所あって、まあ2本は残ってるんですけど、1本は先ほどの隕石に包まれてるような感じで、あと1本はここは完全に折れちゃってますね。まあまあかわいそうな状態で、他の部分ぐるっとこうなっていって、上から見るとここは結構ツルツルしていて綺麗です。で、もう一度底面はこんな感じですね。で、名前がハイ衛星 S なんですけども、ちょっと僕あの S ね、なんだろうと思うんですよね。元になってる衛星の種類がわからないんで、まあなかなかあの僕の動画ね、見てくださってる方、衛星詳しい方っていらっしゃるかわからないんですが、もしね、何かヒントあればね、教えてください。元の衛星ちょっと知りたいです。なんでしょうねこれね。でもね、結構かっこいいですよね。オブジェとしてはかっこいい。さあではね、いきましょう。残り2つ、緑と黄色やから黄色でもいきますか。あ、これなんかスタンダードっぽい、スタンダードっぽい。ザ・ロケットみたいなのがね、入ってます、入ってます。はい。これがね、名前が、ハイロケット H ですね、H。これは、なんでしょう。元がわからないけど、あんまりちょっと下手な言葉使ったらね、怒られそうなんでやめとこう。で、全体的にね、こんな感じになってますね。まあ、これもね、そこそこ壊れちゃってます。なんでこんな状態になるのかは想像はつきません。で、細かく見てみると、先端の部分はこんな感じですね。まあまあ、そんなにここは破損はない感じで、汚れはちょっとあると。で、真ん中の部分こんな感じで、ここもそんなに破損や損傷ない感じです。で、一番ね、この下と言っていいのかあれなんですけど、ロケットがね、3つついてるところ、ここが、これがね、一番ひどいですね。ぐにゅんとちょっとね、曲がってるんで、横から何かしらの圧力かかってるんで、これも謎です、謎です。なんでこうなっちゃったのか、本当に謎です。で、底の部分はこうなってますね。はい、こちらね、ハイロケット H なんですけども、まあまあ、元になってるロケットは何でしょうかね。皆さん、ご想像にお任せいたします。で、これも一応立つのかな？あ、立ちますね。
ではラストに行きましょう。こちら緑色のカプセル、これがなんかね結構一番ゴージャスな感じ。多分ガチャガチャしてて、これでできたら一番当たりかもしれませんね。おーと、では参りましょう。中身ねかなり充実してますね。パーツが3つに分かれてます。ではではね、こちらもね見て参りましょう。はい、パーツ、これが何ですか。これは多分こうロケット置くところですよね。なんて言ったらいいんかな。でもう一つのこれが、おー、なんかかっこいいんですけど、これもなんか基地的なやつかな。でこれがラストロケット、まあ、完全にあのスペースシャトル的なあれですね。はい、まずねこのシャトルからいきましょう。はい、シャトル B です。はい、くるりとこんな感じで、両サイドのウィングや、あとね後ろのねここも黒いすす汚れですね。まあ、特にこの両サイドはすごく汚れてます。で上の部分もこれも破損とかではないんですよね。これねなんか鉄がむき出しみたいにはなってますけど、まあ汚れが結構ひどいですね。どこに保管してるんでしょうね。でくるっと後ろ側はこうなっていて、まあ羽の部分ね柔らかい素材でできてるんですけど、これが最初からこうふにゅんと曲がってるような感じですね。で両サイドの羽もねこの面から見ると歪んでるのがねよくわかります。で反対側から見るとこんな感じで、こちらも結構汚れていて、上から見るとこうなっていて、そこはこんな感じです。まあ、このシャトルでいうとあの破損とかはね特にね見当たらないんで、もう使い終わって引退したようなシャトルになってますね。で次にこれが多分発射台のパーツで、倉庫的な感じかな。なんか結構いろいろコンテナとかで積み上がってて、今ちょっと手元で見てるんですけど、かなりリアル、なかなかリアル、うん、かっこいいですよ。これはちょっとなんかミニチュアとしてはかなり出来がいいですね。作り細かい、造形もしっかりしていて、ま、でこのね廃車とか廃ロケットシリーズ全般的に言えることなんですが、本当にねこの汚れの感じの塗装がリアルで、結構ねしっかり作り込まれてるんで、物によっては本当にねちょっと使えるものがあるんでね、これはその中の一つだと思います。でもう一つこれが一応、あ、これが裏面ですね。でこっちが表面で、表面はポコポコねちょっと穴が開いてる感じですね。クレーターのようになってます。でこれね全て組み合わせれるようになっていて、この基地的なものを作った後にこれを乗せると、おー、すげえかっこいい。あ、これ結構いいっすよ、本当にめっちゃかっこいいです。この今回のガチャガチャでこれ出たら僕はね当たりだと思います。かなり作り込まれてますね。うんうん、めっちゃ合ってます、似合ってます、すごい。まあ全部ねあのそれぞれ見ていてねとてもねかっこいいんですけども、個人的にはこれがねやっぱ一番気に入りましたね。ぜひね皆さんもねこれ狙ってガチャガチャ回してみてください。はい、とりあえずこれでね全て6種類見終わりましたけど、なかなか今回もクオリティ高いね楽しいコレクションになってましたね。たまにねあの中の廃戦車とか廃世紀末だから、そういうのをねこのシリーズで出てるんですけども、今回のロケットはねちょっとねまた変わった感じで良かったと思います。まあ、あの車みたいにねすっごい壊れ方してるわけじゃないんですけど、まあ、ロケットが壊れるってね相当なことなんで、それをねミニチュアでこんな感じでガチャガチャでねしかもね再現してくれてるんで、これは結構ちょっとねマニアックなんですけども、おすすめだと思います。面白いです。さあではねこのね、まあ、ガイドーさんの、まあ、廃車シリーズというかこのね壊れたシリーズはここにあるように一応ね積み重ねてね遊ぶことを想定されてるんで、ちょっとねビルドシティと組み合わせる前にまずねこちらをやってみましょう。今回はねあの車と違ってねちょっと形がねあの癖があるんで、まあそんなに凄まじい積み方は想定してないみたいですね。もう多分ねすごい適当でいいと思うんですよこれ。一応説明書っぽくやりますか。ゴリア、こうなって、はい、崩れた個人的に思うんですけど、ロケット積み上げることでまあまあそんな場所ないんで、あくまでもね想像のハイロケット置き場で、よしこれでいいやすげえ適当なんですけど、まあまあ多分ねもうこんな感じでいいと思います。このロケットに関しては、まあ、廃車だとねあの縦にねガーッとね積むのが面白いんですけど、廃ロケットはもうこれでいいんですよ、うん、だって無理ですもんこんないろんな形してたらね。さあではね、お待たせしましたと言ってもね、あの待っててくださった方は本当にありがとうございますラストにこれをねそれぞれ、まあ、僕一応ねあのビルドシティと組み合わせようと思って買ったので、
そちらを試して、まあ、どんな感じなのかね、見て終わりたいと思います。はい、こんな感じで組み終わりました。まあね、相変わらずセンスのかけらもないんですけども、ではどんな感じにしたのかね、軽く見ていきましょう。まずね、もう全体的にこんな感じです。どこにロケットと衛星がいるのかね、皆さんわかりますかね。さあではね、ご案内してまいりましょう。まずね、右側あのたこ焼き屋があって、その上にね、ちょうどね、たこ焼きのオブジェ的な存在になります。あそこにね、ハイ衛星 S がね、おりますね。僕的にはね、これいいと思ったんですけどもね、どうでしょうか。で、ちょうどこのね、下のところですね、まあ洗車機の上にね、スシローとハンバーガーショップがあるね、まあとんでもない建物なんですけど、洗車機でね、汚れた車体をきれいにしてるのがハイシャトル B です。これね、あの横幅がね、ぴったりあってね、こんな感じなんですけど、結構ジャストなんですよ、ぴったり横幅。これはやったーと思いましたね。割とあの絵的に様になってるんで、ね、これもね、割とありだと思います。で、その横にね、気づかれた方いらっしゃいますでしょうか。セブンイレブンの前であの歩行者っぽくなってしまっているハイロケット H です。うん、これもね、なんかね、僕ね、あのさりげなくて好きです。まああのね、低評価すごく多くなりそうなことを覚悟しながら今やっておりますので、この辺りはご勘弁ください。で、その信号機の上のところなんですけども、見事にね、かぶっちゃいました。はい、ご覧ください。こちらがハイ衛星 H です。これあのどうなってるかというと、このね、ちょうどだったんですよね、この太陽光パネルというんですか、これがこのね、信号機をね、見事にね、ピタッとこう隠してしまって、まあここにあの落ちてきてしまったっていう想定なんですけどね、これもね、我ながらね、ナイスアイディアと思いましたね、これね。で、その横のエネオスの上で、まあ次は僕かとね、待ち構えております。多分発射されるのを待ってるんでしょうね。これがハイロケット O です。これが一番もう無難、まともに置きました。なんでここに置いたかというとね、あの困ったからですね。はい、これね、どうしようもなかったんですよ、このロケット。お店の中にね、入れるっていうのもあったんですけど、なんかそれだと普通すぎて、で迷って屋根の上に置いたらもっと普通すぎましたね。はい、でラスト、もう一つの機体が下で給油してます。で、こちらね、ハイロケット A なんですけども、こちらもね、早く飛び立ちたいようですね。次のね、発射のために給油してね、ぜひ待ってみたいと思います。まあ、大きさのバランス的に完全におかしいんですけど、これはこれでありではないでしょうか。はい、まあこんな感じで、あの今回もね、ビルドシーに合うね、面白いオブジェないかなと思ってハイロケットコレクションをね、買ってみましたが、まあ、さっきも言った通り、あの大きさ的にはあの実物大と考えると絶対にありえないんですよ。ただまあこんな感じであの並べてみると、サイズ感的にはあのビルドシーとね、ちょうどいい感じなんで、本当にちょうどいいと思います。まあこういったね、遊び方も多分ね、僕的にはあのありだと思うのをね、ちょっとどんどんアピールしていきたいんで、まあ先日のあのスーパーマリオ、その前のね、看板コレクションに続き、ぜひね、このハイロケットコレクションもね、街中でガチャガチャ見かけて、あのビルドシーをね、持っている方はね、ぜひ組み合わせて遊んでみてください。割とこう小さいお子さんとかね、これ喜ぶんじゃないですかね、僕はそう思います。ぜひね、皆さんもね、ほんと試してみてください。センスがね、ない僕でもね、これぐらい楽しめるんで、皆さんなら絶対もっといい絵が作れるはずです。はい、ということでね、今回はこの辺りで、おもチャンネルのタルでした。皆様のチャンネル登録やコメント評価どんどんお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。あとツイッターインスタもやってるんで、そちらのフォローの方もね、ぜひよろしくお願いいたします。あとね、チャンネル登録をされた方はね、ぜひね、あのチャンネル登録ボタンの横にあるベルのボタンね、こんなボタン、こちらをね、ポチッとね、押しといていただくと、最新のね、情報とかがね、通知いくようになるんで、ぜひね、そちらの方ね、クリックお願いいたします。では今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また他の動画でぜひお会いしましょう。ではでは、ごきげんよう、さよなら、バイバイ。